City Graffiti AOR Channel。シティグラフィティチャンネルへようこそ。 AOR シンガーソングライターの川口です。本日はクロスオーバーサウンドの元祖スティーリーダンをご紹介いたします。スティーリーダンはドナルド・フェイゲンとウォルター・ベッカーによるユニットでして、曲の作りが複雑であること、演奏に対する要求の多いことで有名なのですが、その結果非常に構築性の高い作品を発表しています。ペイジズや富田ラボなどアーティストの中でも彼らのフォロワーはとても多いです。実はこのスティーリーダン、結成当初はバンド形態をとっていたのですが、制作を進めるうちに作曲者である2人が楽曲に最適なミュージシャンを起用するというスタンスを強めていた結果、最終的にユニットの形態になったんですね。そのぐらいとてもメンバーに要求が多かった、厳しかったということです。余談としては、演奏に対して厳しい彼らなんですが、メンバーをすぐに解雇するというわけではなく、その後の活動の準備が整った段階で自ら脱退を決めてもらうようにしていたそうです。意外とそういう配慮はあったみたいですね。冒頭でクロスオーバーサウンドの元祖とご紹介しましたが、先にクロスオーバーという音楽の特徴についてお話しいたします。クロスオーバーというのは、簡単に言うとジャズのコードにポップスのメロディーを乗せてロックやブラックミュージックのグルーヴで演奏したものとイメージしていただければ結構です。いろいろなジャンルが交錯しているからクロスオーバーと言われるわけですね。俗にフュージョンなどとも言われます。スティーリーダンの音楽はまさにクロスオーバーサウンドなんですね。ラテン音楽や R&B、ソウル、ブルーアイドソウルやジャズなど、黒人音楽寄りで幅広く多様性を持った音楽性が大まかな特徴になります。さらに細かい特徴を言いますと、テンションコードや分数コードを多用した複雑な響き、洗練されたコーラスワーク、多数のスタジオミュージシャンを起用した高度なアンサンブル、それでいてメロディーはキャッチという点ではないでしょうか。パッと聞いて複雑なことやってそうだなという印象はあるんですが、しかしそれが難解な印象を与えないっていうところがすごいんですよね。また作品にはいろいろなミュージシャンが参加しているわけですが、ダイアストレイツのマーク・ノップラーと、ジャズ畑出身のスティーブ・カーンが同じアルバムの中でソロを弾いたりしてるんですよね。で、普通であればカラーが違う人が同じ作品の中で目立ってしまうと違和感が出てしまうんですよ。ですがスティーリーダンの音楽はそれがないんですよね。柔軟な発想と統一性を出せる技術によってバンドでは成し得なかったオンリーワンのスティーリーダンサウンドができているんじゃないかなと思います。で、このいろいろなジャンルの音楽を掛け合わせたサウンドで、それでありながらも統一感を持ったサウンド、こんな音楽を徐々に完成されていったとはいえ、こんな楽曲を70年代前半からスティーリーダンは作っていたので、なのでクロスオーバー元祖と呼ばせていただきました。また彼らの音楽の特徴の一つに、ボブ・ディランに影響を受けたドナルド・フェイゲンの奇妙で難解な歌詞というのもあるということを改めてお伝えしておきます。スティーリーダンを初めて聞くよという方はもちろんベストから入っていただいて結構なんですが、私はまずエイジャから聞くことをお勧めします。入門版にして必聴版とでも言うんでしょうか。このアルバムはスティーリーダンの最高傑作と言われることが多いのですが、実際非常に完成度が高いです。楽曲のクオリティはもちろんなんですが、華があるんですよね。メロディーのキャッチーさも明確だし、楽曲の配置も頭から最後まで流れが起承転結に富んでいるんですよ。だから飽きずに聴けると、そういうわけです。で、また参加したミュージシャンの代表作となる名演が多いんですよね。例えばタイトルトラック「エイジャ」でのスティーブ・ガッドとウェイン・ショーターのソロの掛け合い、これドラムとサックスでソロの掛け合いするんですよ。であるとか、ペグでのジェイ・グレイドンのギターソロ、これらは彼らのキャリアを語る上で必ず出てくるような名演ですし、他にも「ホーム・アット・ラスト」でのバーナード・パーディのグルーヴは、トトの代表曲「ロザーナ」の元ネタになっていたりします。こんな風に、歴史に残るような演奏であったりとか、あとは他のアーティストに影響を与えるような演奏、これらも花の要因じゃないかなと私は思います。ちなみにラリー・カールトンのルーム335はこのアルバムの中に入ったペグにインスパイアされてできただとか、アルバムジャケットに写っている女性は日本人モデルの山口小夜子さんであるというエピソードもこのアルバムにまつわる話として有名ですね。
全米3位、200万枚を売り上げる大ヒットも記録していますが、ST リーダン初心者の方はこのアルバムから入って間違いないと思います。ちなみに一つ宣伝なんですが、私の主催する AOR プロジェクトシティグラフィティ、アルバムを出させていただいてるんですが、その中に夕凪の足音という曲が入っています。でこの曲実は、このエイジャに入っているディーコンブルースという曲のモロパクリです。気になった方はちょっとチェックしてみていただけると嬉しいです。ストリーミング配信などもやっております。詳しいことは、下の説明欄のところに書いてありますのでご確認いただけると幸いです。もう一つ必聴アルバムを私の視点からになるんですがご紹介いたします。それはロイヤルスキャムですね。こちらエイジャの一つ前のアルバムなんですが、ロックが好きという方はこっちのアルバムの方が好きという方も多いのではないでしょうか。私もエイジャよりもロイヤルスキャムの方が聞くことは多かったりするんですが、なんでロック好きに受けそうかというと、まあギターが目立つんですよね。例えばその1曲目にラリー・カールトンの名演が入っているキッド・シャルメインという曲が来ているとか、まあ、そういうのもそういう印象を与える要因なのかなとは思うんですが、実際スティーリー・ダンの作品の中でも一番ギターが多用されたアルバムでして、Don't Take Me Alive とかグリーン・イヤリングスっていう曲はとてもロック感があるかなと思います。特にあのグリーンイヤリングスとかはあのイエスプログレロックバンドの、イエスとかがやってもおかしくないかなって印象なんですよね。そんな面白い曲です。キッドシャルメインとか、ザ・フェズとか、ロイヤルスキャムとか、少しダークな雰囲気の曲が多いというのもロック感を感じる理由じゃないかなと思います。おしゃれとか洗練されたという印象よりもかっこいいという印象を受けるアルバムです。より詳しくスティーリーダンを知りたいという方のためにまたアルバムをいくつか紹介します。まず一つ目は Can't Buy a Thrill。 こちらスティーリーダンのデビューアルバムなんですが、これ結構名盤だなと思うんですよね。もちろんあのエイジャやガウチョの頃と比べると楽曲がシンプルなんですが、まあ、その分スティーリーダンらしさが弱く、ある意味でとても聴きやすい作品だと思います。2曲目のダーティーワークとか普通に綺麗なバラードですし、まあ、ブルックリンとかも心地よい曲だなと思います。またライブの定番でもあるレイリー・インディアーズっていう曲とかも含まれていたりするんですよね。この曲なかなか面白くて、すごいなんか大人の遊びって感じが気品があふれていていいんですよね。個人的にはなかなか名曲だと思います。ちなみにこのアルバムの1曲目の Do It Again っていう曲は全米6位の大ヒットを記録しています。デビューしていきなりヒット記録してるんですよ実は彼ら。そんな感じで全体的に聞きやすいですし、またもちろん完成されてない頃のサウンドとはいえ、まあ、私は結構好きですね。まだ突き詰める前からもうすでにメロディーや音に気品があふれている、バンドサウンドちょっといなためなサウンドではあるんですが、それでもそういう上品な感じを受けるっていうのがやはりスティーリーダンの本質だなと思うところです。バンドだった頃のスティーリーダンも良い作品を残しています。もう一つおすすめするのがアライブインアメリカ。こちらライブ版なんですが、80年にガウチョというアルバムをリリースしてからスティーリーダンは一度活動停止するんですね。しかし90年代に入ってから活動再開します。でその活動再開した時にリリースされたライブ版です。あの活動再開した時はライブ活動やってたんですよ。でスティーリーダンはライブ嫌いで有名だったんですが、まあ、その活動再開してからもう明らかにライブを楽しんでいるような印象を受けます。このアルバムも個人的にはもうライブ版の名盤だなと思ってるんですが、洗練された楽曲がライブのエネルギーを伴って蘇ってるんですよね。優れたフュージョンのライブアルバムと言っていいんじゃないかなと思います。聴きどころとしては、まあ、ジョジーでのデニス・チェンバースのドラムソロが炸裂していたりとか、これなかなか面白いですね。デニチェンらしさが出ていて、であるとか、まあ、ペグにおいてもジョージ・ウェディニアス、のギターソロもすごいかっ飛ばしていてなかなか面白いです。でこのアルバム、あの1曲ウォルター・ベッカーのソロ曲ブック・オブ・ライアーズというのも入ってるんですが、ここで彼の歌声も聞けるんですが、またウォルター・ベッカーは歌いんですよ。とても渋い声です。
まあ、唯一欠点を挙げるとするんであれば、あのエイジャのドラムソロがスティーブ・ガットでないということなんですが、まあ、そこはあのデニス・チェンバースが叩いてるんですけどね、まあ、やっぱどうしてもスティーブ・ガットのあのタム回しの感じとか期待しちゃうんですけど、まあ、そこは残念なんですが、まあ、それ以外は聴きどころしかないアルバムかなと思っております。ぜひ気になった方はこちらもチェックしてみてください。というわけで本日はクロスオーバーサウンドの元祖スティーリー・ダンをご紹介いたしました。シティグラフィティ AOR チャンネルではこのようにいろいろなアーティストや名盤をご紹介してまいります。気に入っていただけましたらぜひいいねボタンやチャンネル登録のクリックをお願いいたします。またこのアーティストやこのアルバムについても話してほしいというご要望があればぜひコメントをよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。